今回は期間限定のお得ネタの号外動画です。私 T が2008年から毎日のようにフル活用してる超便利サイトの一つがお得な期間限定キャンペーンを開催中です。 Amazon で使える Amazon ギフト500円分が簡単に無料でもらえます。この超便利サイトは登録参加無料でどんな人でも役立つし必ず得しちゃうサイトです。しかもこのキャンペーン中に登録参加すると Amazon ギフト500円分も必ずもらえるのでますますお得です。サイトの詳しい説明は後回しにして、このキャンペーンの特典の受け取り方を説明します。このサイトに無料登録して7日以内にサイト内に掲載されている何かしらの広告案件に参加する。たったそれだけで Amazon ギフトが必ずもらうことができます。パソコンからの利用なら楽天ツールバーのインストール案件とか Yahoo や楽天のトトの無料利用登録案件が一番簡単に済むと思います。他にもいろんな案件があるので登録後にログインした状態で探してみてください。次にサイト自体の説明をします。このサイトは皆さんが日々インターネット上で行っている何かしらのアクションをお金に変えることができる魔法のようなウェブサービスです。例えばウェブサービスの無料会員登録や銀行や証券会社などの口座開設申し込み、クレジットカードの発行申し込み、ネットショッピング、宿泊予約などがそれに当たります。このサイトの場合ポイントレートは1ポイント1円で、この画面に載ってる期間限定のポイントアップ案件でいうと SBI FX トレードの案件は口座開設と取引1回の条件で17,500円、楽天カードは新規発行で5000円もらえることになります。テレビ CM でおなじみの楽天カードは楽天側のキャンペーンで新規カード発行で5000円から8000円分の楽天スーパーポイントがもらえますよね。それとは別にこのサイトのポイントも還元されるってことになります。繰り返し申し込むことができる広告案件はお気に入り機能に登録を使うと便利です。 T のお気に入りページの画面はこんな感じで、楽天市場、楽天ブックス、楽天コボ電子書籍ストア、ヤフーショッピング、ヤフオク、ポンパレモール、タワーレコードオンラインショップ、ジャランネット、ユニクロオンライン、 GU など、あとスマホやタブレットでピザハットのピザ宅配の注文をよく利用してますね。このように普段よく利用するウェブサービスでもポイントが付与されますし、金融系の口座開設やクレジットカードの発行案件では1回で数千円から数万円分のポイントを稼ぐことも可能です。貯めたポイントは自分好みの交換先に交換可能です。現金化したい人は銀行口座への振り込み、その他 Amazon ギフト、 iTunes ギフト、ナナコギフト、楽天エディ、ウェブマネー、ビットキャッシュ、ペックスポイント、ネットマイル、チョコムポイント、モバゲー、モバコインカードと電子マネーやウェブサービスなど幅広い交換先が用意されています。あ、ポイント結構溜まってるし現金に交換申請しとこう。いつも3営業日以内に交換が完了します。このサービスを活用するだけで年間数万円から数十万円得することも可能なので、ぜひ
この機会に登録参加してみてくださいね。動画説明欄に Amazon ギフト500円分がもらえる対象リンクを掲載してますので、そちらからお申し込みください。なお、ブログ記事に知らないと損する情報を掲載してますので、そちらもチェックしてみてくださいね。